はい、こんにちは、かまりです。今回もポケモンやっていくんですけど、今回はね、私よくポリゴンとか、ポリ2とか、ポリ Z を使うんですけど、あいつらね、二つ名ついてないじゃないですか。なので、今回二つ名つけていきたいかなと思います。あの子たち全員ね、深さんなんで、天然のね、二つ名っていうのは持ってないんですけど、今回ね、親友っていうね、はい、二つ名があるんで、まあね、みんな親友だよということで、今回親友って二つ名つけていきたいかなと思います。で、まあ、このドヒドイズとかはね、私好きな、一番好きなポケモンなんですけど、まあちゃんと仲良しリボンとかついてるんですけど、他のねこの子たちにはまあね仲良しリボンついてないんですよ。はい、なので今回はねその仲良しリボンをねつけていこうじゃないかと。はい、二つ名が欲しいじゃないかと。投げるときただの色違いってやっぱり雑魚なんで、やっぱりね格が違うよって、うちのポリゴンとじゃ格が違うよっていうのをね見せつけるためにも、今回はねはいこのドヒドイで可愛いなお前可愛いなお前、もう私一番好きなねドヒドイで、めっちゃ可愛くないこれ、もう可愛すぎてやばいんですけど、まあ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 ね、3番目ぐらいに好きな、まあ、ポリ2たちをね、今回は2つ名つけてね、親友としてね、まあ、今回からね、戦っていきたいかなということで、まあ、今回はね、はい、全員に親友、私ね、ポリ2が5匹、ポリ Z4 匹、ポリゴン2匹がね、今回育成済みで、色違いポリゴンたちがいるんでね、はい、合計11匹の色違いポリゴンがいるんで、今回はこいつらをね、はい、2つ名つけていきたいかなと思います。で、まあね、今回何をしてね、やっていくかっていうと、まあね、今回この、剣盾、鎧のことが解禁されてから、後ろ連れてからね、歩いたら、なんか、仲良し度が増えるとかあるんですけど、私はそういうのはね、しません。はい、これね、私、今、2回目動画撮ってるんですけど、1回目動画撮った時に走り回るシステムやったんですけど、一生終わんなかったんでね、今回はカレー作ってね、仲良くカレーでも食べながら、仲良しになっていきたいかなと思います。ていうかね、まずその前に、まあ今ね、どんぐらいのね、仲良し度かっていうのをね、ちょっと見ていきたいかなと思います。とりあえず、仲良しはね、ここで見れるんで、仲良しリボンつける場所に行って、まあね、仲良し診断してもらって、で仲良くしかどうかっていうのを見ていきたいかなと思います。まあ私はね現在の仲良し知ってるんですけど、2回目なんでね、この動画はい、2回目でやり方変えて今撮ってるんで、まあ知ってるんですけど、みんなは知らないと思うんで、私のねポリゴン2たちとのね絆はどんなもんかっていうのをね今回見せていきたいかなと思います。まあ最初この子かな、ザ普通、はい、ザ普通らしいっすね。はい、ふざけてますね。私、このね、アナライズ、多分この子アナライズポリツーなんですよ。このアナライズポリツーめちゃくちゃ使ってるんでね、親友以上あると思うんですけど。で、このポリツーは、あれですね、いい感じらしいっすね。はい、このポリツーは、身代わりトレース型ですね。多分、身代わりトレース型のポリツーだと思われます。はい、私の大好きな身代わりポリツー。で、こいつがダウンロードポリツーですね。私がよく使ってる、ガラガラとかのね、はい、ふざけんな、ザ普通と。はい、舐めてますね、こいつ。で、3匹目、はい、このアナライズはね、使うことあんまないっすね。てか、今シーズンっていうか、今作使えんじゃない？この、はい、待って、今、何やったっけ、うん、このポリツーは、あれですね、私が三文時代に作って、三文時代いっぱい戦ってきたポリツーですね。はい、アナライズの最地個体。はい、なんですけど、最地じゃないわ、これ。最地ではないっすね。S が59なんで、多分最地ではないんですけど、まあまあまあ、かなりいい個体。多分ね、結構いい個体ですね。で、こいつ最後、ダウンロードポリツ。この子は、わぁ、ちょっと仲良しになってきた。はい、そんな感じらしいっすね。はい、一番最後の答えはね、カラーバトンしたら、エース版抜きまでの S 調整で、ゴリランダーとかワンパンで倒せるような調整になってるポリツですね。はい、カラーバトン前提のポリツなんで、あんまり強くないと。ということで、まあね、早速やっていくんですけど、まあ良さそうな場所。まあ、ここでカレーでも作りますか。今はね、あんな感じの仲良しなんですけど、カレー作ってね、やっていきたいかなと思います。私、カレー作るのめちゃくちゃうまいんでね。はい、なぜかというと、私前に出した色違い PV みたいな動画かな、うん、色違いだけで PV 撮ってみたみたいな、なかなかよくわかんないポケ、おほいっぱいおんな、いっぱいおんな、まあ、こいつらと一緒にカレー作るんですけど、その時にリザードン級のカレーをね、私ぼっちで作らないといけなくて、ぼっちで作るっていうね、はい、ことをしたんで、3時間ぐらいカレーの作る練習したんでね、はい、今回はめちゃくちゃうまいんじゃないかなということで、まあ、今回やっていきたいと思います。ということで、まあカレー作っていきましょうか。私カレーめちゃくちゃうまいんでね、はい、皆さん見つとってください。何回ぐらいしたらね、仲良しなれるんかどうかわかんないんですけど。ここは、とりあえず、モーモーチーズってあれじゃん。HP32 匹分回復できるポケカでね、流行るかと思ったけど、全然流行らなかったやつですね。とりあえず、巨大パウダー入れて、まあ、桃の実でも入れときますか。うん、桃の実2個。まあ、これはどうでもいいんですけど、まあ、多分巨大パウダー入れたらね、確かね、確定で、リザード級のうまさにまでいけるんで、まあ、とりあえず見とってください。私のこの火の起こすね、スピードがめちゃくちゃ速いんで、まあ、とりあえずこれを見とってほしい。もうめちゃくちゃ速いけ。もうこれでもうね、これどうやってやってるかっていうと、 A ボタン連打してるんじゃないですけど、スイッチのジョイコンをめちゃくちゃね、パタパタパタ
パタパタ叩いてめちゃくちゃね火を起こすっていうのが大事なんで、今回はもう火をめちゃくちゃ起こすのが大事なんでね、一人なんでもう火をとりあえず起こすことが大事。焦げても、ここの混ぜ混ぜはあれですね、中身が飛ばないようにしないといけないんですけど、ちょ待って、これミスったくね。もう巨大パウダー1個無駄にしたんやけど、これでカレーパチャってなっちゃいけないんですよ。で、結構混ぜとかないとこれ、焦げるんで、まあ、ね、あんまりね、火がうまかったらこう飛び散ることはあんまり関係なくやれるんですけど、はい。これ真心込めるのは、ここら辺っすね。はい、うまい。いや、これは失敗っすね。多分これ一番下手いクソな気がする。火爆発したもん。あんな火爆発すること初めてやったんやけど、初めて火爆発したんですけど、私いつもね、パタパタしたら、最後にギリギリ、あー、これ、遭難スキューか。うん、遭難スキューっすね、多分。あ、かわいいな、ドヒドイで。あー、今回、ポリツーメインなんで、ドヒドイで抜きますか。はい。これは、遭難スキュー、ダイオード級か。オッケーオッケーオッケー。まあまあまあ、仕方ないっすね。はい、ということで、一回カレー失敗したんですけど、まあ、一旦、ドヒドイで、ドヒドイでバックします。ドヒドイでは一旦抜きます。ドヒドイでメインじゃないんで、今回はポリツーメインなんで、はい、このままだったらドヒドイでメインになりそうなんで、今回は、まあ、ポリツーメインですね。はい、ポリツーメインでやっていくんで、まあ、今回はこれでいきたいと思います。とりあえず、カレーをいっぱい作りましょう。カレーをたくさん作りましょう。はい、これね、本当はみんなでやったら、結構ね、上手に、リザードン級作れて仲良くなれるんですけど、まあね、そんなうまくいかないと、ぼっちだと。ぼっちだとそんなに仲良くいかないんで、待って、一旦ね、仲良しで見ましょう。これでね、ここで確か仲良しで見れる気がするんですよね。あ、ハート2個なんで、ハートが5個なんですよ。この喋りかけた時のハートが2個なんで、これが5個になったらめちゃくちゃ仲良しと。やばいな、これ。まあ、ということで、まあ、どんどんね、カレーを作っていかないといけないんで、カレーを作っていきましょう。私はね、うまい作り方は知らないんで、巨大パウダー使うことしか知らないんで、巨大パウダーをどんどんね、ぶち込んでいきます。で、モモンの実、なんとなく2個っすね。うん、1個だったら、1個でもよかった気がするけど、なんか保険で2個入れてますね、私は。ビビって2個です。はい、とりあえず、また火をパタパタして、やっていく。また、マジでね、カレー作るのうまいけん。さっきのはマジでミスやけん。うん、さっきのはマジでミスなんで、まあ、今回はちゃんとやります。待って、マジでね、これ腕筋肉痛になるんですよ。ウィースポーツやっと時並みにマジで腕が痛くなる。こう、あ、オッケー、また焦げた気がする。これダメな気がする。で、これもうまい具合に、このね、速いペース、これが大事。結構ね、そこそこ、ぺちゃっと飛び散らないぐらいに、もういいペースで回す。これもね、私、熟練の技。まあ、やったのね、3、4ヶ月前なんで、はっきり言って、下手いかうまいかで言ったら下手いかもしれん。てか、火、今日めっちゃ高くね？火めっちゃ出るくない今日。焦げるよ、これ。大丈夫なんかな、この火。大丈夫なんかな、こんな火出て。めっちゃ火出てるんですけど。火事じゃないですか、あれ。あんな火出たっけ、ぼっちでやって。私、ぼっちでやった時あんなに出なかったんですけど。あ、これ来た、リザードンじゃね、これ。これリザードンっす。多分リザードンの光っす、これ。これはリザードンの光っしょ。オッケーオッケーオッケー、リザードン。ほらね、言ったやろ、私、うまいやろ。ほら、2回目でね、やっぱり、オッケーオッケー、リザードン級ね。はいはいはい、素晴らしい。これでどんぐらい仲良くなったのかをちょっと見てみましょう。一匹呼ぶか。一匹来い。ちょっと、召集。ちょっと、仲良し度見ようぜ。おい、早く来い。かわいいな、お前。は？黙れ。何が緊張してるんだって。ちょ、待って。黙れ。他もう一匹来い。ちょ、待って、あいつ仲良しじゃないかもしれん。待って、私あんなに美味しいカレー作ったのに。あれ？ちょ、待って。あれ？ちょ、待って、お話しようせないかんか。お話しよう。待って。2回目いきます。ちょっとね、なんか、判定っていうのはよくわかんないですけど、全然仲良くなってなかったっすね。はい、全然仲良くもなんともなってなかったんで、もうどんどんカレー食わせていきたいと思います。ということで、まあ、ここから早送りなんですけど、カレー作っていきたいと思います。
リザードン行ったな、ちゃんと。オッケーオッケー、ちゃんと私の計算は間違ってなかったようだ。オッケー、リザードン行った。これでさ、親友行ったやつおるんか。ちょ待って、お前らマジで舐めてねえか。結構舐めとるぞお前。あん、3、こいつは3になった。お、5、来た。こいつは5になったぞ。こいつ5になった。やった、5になった。ここまで頑張った甲斐があるわ。途中でね、なんかめっちゃ成長速度の遅いポリゴン2にはあれですね、安らぎの鈴持たせましたね。てかこいつはめっちゃ走るやん、ブーンって言うんですよ、ブーンって。よしよしよし、一回親友できたかな。親友になったかなっていうことで、まあ一旦親友になったかどうか見ましょう。はい、ずっとねお家の前で私作ってました。はいお家の前でずっと作ってたっていうね。あそこに戻るのもいちいちめんどくさくなってたんで、まあとりあえず一旦ドイツが親友になったか見るか。まあとりあえず裏で全部やっとくか。裏で全部、待て。まあまあまあ、この子は仕方ないか。いや、アナライズめっちゃこいつ使ってあげとうはずなのにな。なんか私と親友じゃないみたい。オッケー。いや、一匹目ついた。もう一匹ぐらいおるでしょ。さすがに、親友になった子。さすがにいるっしょ。いや、まだダメ。はい、舐めてる。待てよ、まだいけるぞ。こいつは全然ダメ。こいつ全然足りてないじゃんね。結構仲良し。これさっきね、貝殻の鈴持たせましたからね。やばいってことに気づいて。貝殻の鈴5個あったらね、持たせれるんですけど、私、今2個しかないんですよね。あ、こいつはいけるな。そろそろ。すっごく大切に思っている。この子ならいけると思うんで、この子もちょっと仲良し度を上げますか。仲良し度上げる方法ね、他にもまだあって、こっからね、いろいろチート使っていきます。ここまでお膳立てしたら、さすがにいけるはず。この子確かね、変な子の、9しか上がらないってことは、オッケー、これで多分親友度マックスになった。一番下の子、絶対なった。これはなった。これは絶対になった。これは確実ですね。オッケー。これで、オッケー。これでまた親友リボン、仲良しリボンついた。はい、こっから微調整をしていきます。で、あと、この子、いたじゃないですか、マーブルって子。この子、レベル100じゃないんですよね。本当は50で止めたかったんですけど、今回ね、あれ、カレー食わせたせいでレベル上がっちゃったんで、今回はね、この子100レベルにします。この子100レベルにしたら、待って、これ80個あるよね。30個ぐらい使っていいや。30個使います。で、オッケー。これで仲良し度が結構上がるんですよね。で、これで100レベルになったっすけど、これでね、どんぐらいいったかな。ちょ待ってよ、マジ気になるわ。この子、はい、いけるはずよ。こいつは過去作。結構仲良し、傷つくなそれ。結構仲良しはきついっすよ、私の家からしたら。はい、結構仲良しは舐めてますね。ちょっとこいつらやばいっすね。こいつらを今から裏で上げていきたいと思います。ということで、一旦カット。はい、ということで、さっきから10分ほどお時間が経ちましたね。はい、ちょっと食材を集めてから、ちょっとカレー作って遊んであげて、1匹かな、何匹かなんかね、多分仲良くなったと思うんで、とりあえずこの子が多分ね、今星5になってるんで、オッケー。よしよし。で、ついて、この子かな、あと。この子はどうなんだろう。この子が一番、あ、この子、次、あれですね。安らぎの鈴候補ですね。で、次、ここをついて、ここがまだか、ここも来るんじゃね？あ、オッケー。次でちょうどいいんじゃないかな、っていうことで、今から、あと残り2匹、はい、こいつらをね、しっかり育てていきたいと思います。ということで、またカットで。はい、ということで、あれからまた10分ちょいかな。はい、10分ちょいやってきましたね。はい、今回で多分全員の仲良し度がマックスになったと思われる。はい、本当かどうかわかんないですけど、なんとなくそんな気がしますね。はい、めちゃくちゃカレー作りました。もうマジで私多分ね、今ね、リザードン級のカレーしか作れんよね。それ以外は作れん。おしよし。とりあえずついて、あと1匹。はい、こいつが終わってるかどうか育成が。はい、それに全てがかかってきます。来い！オッケー。やったー。ポリ2全部ついた。はい。ということでね、今回は多分これで終わりかな。ポリ Z、ポリゴンまでしてたら多分時間がね、はい、時間がなくなるんで、多分、時間が長すぎるか。うん、時間が長すぎて動画になんないんで、まあ、とりあえず、オッケー、来た。来た。おい。全員親友やで。オッケー。親友。オッケー。来た。やった。
やー、マジ、これでけえなー。うん。待ってよ。この子が、なんだ、10万破壊光線シャドウボールってことは、あれですね。バトン型のポリツ。で、こいつは、今作使えないポリツ。で、こいつは、ダウンロードの HC ベースのダウンロードトリルポリツ。で、こいつは、身代わりトレースポリツ。で、こいつは、アナライズか。いつも使ったりアナライズですね。はい、この5匹のポリゴン2、はい、全員親友に無事なれたということでね。あー、よかった。めっちゃ時間かかった。これ、思った以上に時間かかった。しかもこれさ、私さ、ある程度までなんか散歩してから仲良くしたのに、それをね、全部ボツにしてリセットしてからここまで来たんで、レポート書いてなかったんでね。はい、やる前に戻ってからここまで来たんでね、まあ、実質作業時間3時間ぐらいかかってますね。走る作業はクソ長かった。はい、ボツになったね、動画もね、なんか、まあ、ちょっと後ろに載せとくかもしれんし、載せないかもしれないんですけど、その時は私の編集次第ですね。編集の時の私次第なんですけど、まあ、今回はね、ポリゴン Z とポリゴンまでね、はい、つけることできなかったんですけど、裏でつけときます。なので、今後のね、対戦動画で、私、ポリポリ構築ね、ずっと使っていくんで、まあ、そのポリポリ構築でね、はい、親友ってついてるのを見てね、あー、こいつ弱ったんやなーっていうのをね、はい、察してほしいです。ということでね、今回はこれぐらいで終わりたいと思います。親友全部つけるのに多分1時間ぐらいかな。うん、カレー使ったら1時間ぐらいで終わりましたね。まあ、結構ペース的には早かったんですけど、あれですね、めんどくさいのは素材がなくなって素材を貯めるっていうのがめんどくさいのと、あと腕がね、マジで折れそうっす。はい、マジで腕が筋肉痛並みにめちゃくちゃ腕振るんすよ、カレー作るとき。はい、でもこれのいいところは、まあ、そこそこ早くできるのと、あと、カレー作るのが上手くなりますね。はい、リザードン級以外のカレーはもう作れません。ということで、今回はこれぐらいで終わりたいと思います。今後の対戦動画の方もよろしくお願いします。ということで、終わります。バイバイ。